月11日12時28分。一番線ドアが閉まります。今日は都営三田線の西高島平駅、ここから車両の端から端まで歩いてみたいと思います。ここはね都営三田線の終点ですからね。途中から地下に入りますけど、都営三田線をご利用くださいましてありがとうございます。この電車は巣鴨、大手町、入谷方面、白金高輪行きです。今ほとんどねガラガラですからね。ゆっくり行きたいと思います。This train is bound for 白金高輪。The next station is 新高島平 R26. The doors on the left side will open. 新高島平、新高島平に到着します。このところにね人はほとんどいません。ここは新高島平ですね。ここはね公団のね住宅がたくさんありますからね。高島平に着きました。まだ先が相当ありますね。今ね2両歩きましたね。
台ですね。次は蓮根です。蓮根ですね。次は志村三丁目。志村三丁目。お出口は左側です。The next station is 志村三丁目。R22. The doors on the left side will open. こ
先頭車両が来ました。甲府車両まで歩いてみたいと思います。今度は早めに歩いてみたいと思います。ありがとうございます。この電車はワンマン運転を行っております。発車開業が鳴り終わりましたら次の発車になります。無理なご乗車はおやめください。次はご当地次の前、板橋本町で、ちょっと歩けましたね。下りの方がね、要するに後方車両に向かう方が重力に反するせいかね、歩くのもねちょっときついですね。ありがとうございました。